はい、どうも、小太郎です。というわけなんですけどもね。はい。いや、今回はですね、あれなんやねん。飲み会で恋愛弱者がボコボコにされる件っていう話なんですけどね。あれね、なんなんでしょうね。なんか、特に男の人そうですよね。なんか、飲んでてね、なんか、こう、気がついたら、なんか、まあ、4、5人か6人ぐらい、まあ、4人でもいいですわ、それ。男で飲んでたらね。なんか、あんまりね、恋愛経験がない人が気がついたターゲットにされてね。それで、なんか、お前どうのこの、だからあかんねん、みたいな感じの話になるって、あれずっとそうっすよね、と思って。あれ、もう今、最近なくなったから、もうみんなその間にね、なんか落ち着いたんですけど、若い時そんなん、なんか結構言われてる人いましたよね。僕あんまり言われ、まあ僕あんまり言われなかったりも、なんかちょっと、なんか変な感じですけど、言われなかったんですけど、なんか気がついたら、その、なんかあれモテへんみたいな感じの人が、なんかこうやって、どうやったらいいねみたいな感じ、どう、ナンパがどうのこうのってマウント取られてね、なんかこう、言われる話ですね。中にはですね、僕最近でもなんかあれですね、まあ近しい友達もね、その女性経験がないね、40近いですよ、40近くでこう、ね、女性経験がね、ない方もいらっしゃいますけど、ね、その人に対してもなんか僕はその飲み会参加してないんですけど、後々聞いた話よね、こうやっていろいろ話されて、だからダメなんですよ、みたいな感じで、こうなんか、パワハラかなんか、モラハラかなんか言われて、いや、そっとも、40何年いてて、この1回の飲み会でそんなも急に変わるかいう話ですよ。ほっといてくれ、いう話ですよね。まあ、そういうね、もう、方もそうやってもう生きていくって言わないですけども、そういう風な感じになってまうんでね、僕らがその飲み会でそんなこと言われても言うても、その人生変わらんわけやからね、ほんまね、もうこの年になってそんな話しちゃうな、みたいな。まあ、そうですね、なんかまあ、なんかありましたよね、なんでああなんねやろな、なんか、多分あれでしょうね、こう飲んでるうちになんかこう、なんやろ、自分よりなんかまあ、こういうなんかした言うたらあれですけど、なんかその恋愛経験がない人に対してなんか、ちょっと攻撃して、こう自分をね、こうちょっと上に見るみたいな、こう自己肯定感を出したいかわからんけど、なんやねん、まあそういう流れになりますよね。あの流れも、まあもうだいぶなくなってな、そういえば。あれ、なんでしょうね、あれなんかああいう流れになるっていうのがあって。で、まあ僕もちょっとそんな、やっぱ言うてたとかあったかもしれんの、若い時はね。若い時は言ってたけど、まあ年取ってなんかその流れになれてもね、今そらそんな、なんかね、40のモテへんおっさんをこうやって説教しても、やっぱもう一生変わるわけないや、みたいな。そんなことよりも楽しい話しましょうよとか、楽しい話飲みましょうよいう話ですよね。まあ、そのおっちゃんがね、おっちゃんとか同室の同い年ぐらいの人が、まあ、いや、俺はもう一生報いたいんだって一生懸命ね、こうなんかこう、まだ目は死んでないみたいな感じで、まだ俺はモテるんだみたいな感じやったら、まだね、話は別なんですけどね。いや、もうそんな感じでなんかこう、なんかたまになんかその、ボコボコにされるシーンありますよね、おっさん。だからダメなんだよ、みたいな飲みは好きで。まあ、多分皆さんも経験したと思うんですけどね、なんかまあ、それやっててもまあ、しゃあないんちゃうか、みたいな。それ以外にももっと建設的には楽しい話したらなっていうね。まあ、おっちゃん自体もその興味ないですかね、女性にね。もうそこまで行って興味ないんで、そのどうしようもないやろうな、いう話をね、ちょっとしたわけですね。はい。まあ、これ何の話やねん、まあ、そういうね、ことあったなーっていうね、恋愛飲み会やったら恋愛弱者がボコボコにされる法則あったら、ちょっと皆さん、ちょっとね、ああ、ちょっと、ああ、こういうことやなと思っていただけたらと思います。はい。まあ、そんな感じで、さいなら。